パヤ散歩。ひょんなことから世界中を旅することになったプーです。今回は美容父さんトークルームです。今現在の時刻は朝6時前。父島を19時に出発して約11時間後に南硫黄島に着きます。父島まで24時間かかり、そこからさらに11時間、片道合計35時間の旅でようやくたどり着く日本最後の秘境です。ここで南硫黄島について説明します。朝日も見えてきた。
硫黄島三島クルーズならではの場所を紹介します。硫黄島三島クルーズではなんと小笠原丸後方の甲板に降りることができます。甲板に降りれるみたいな、6階から。普段は立ち入り禁止なので貴重な経験です。また甲板は広く混雑もないため撮影に最適です。開放していることを知らない人もいたので穴場です。この動画を見て来年以降参加される方はぜひ甲板へ降りてみてください。ただし遮るものがなく常に直射日光を浴びますので日焼け対策をお忘れないように。ね、もうまた終わりだね。硫黄島に着くとここで元島民と中学生が慰霊祭を行いますので立ち入れない時間帯もあります。そっちの方が神秘的でいいんじゃない？時間帯は当日確認してください。やっぱこのクルーズに参加している人の8割は野鳥撮影目的の人たちでした。そのためデッキはバズーカレンズと三脚と椅子を持った野鳥撮影のカメラマンたちで大混雑です。しかも皆様朝早くから場所取りをしてクルーズ中は基本ずっとそこにいらっしゃいます。特に6デッキ、7デッキは日光や雨の心配もないため大人気です。クルーズ中ずっと野鳥撮影したい方は早めの確保をお勧めします。同室の野鳥カメラマンは5時から向かっていました。野鳥に興味がない私は船酔いが怖くギリギリまで寝ていました。どうだった南硫黄島？遠くから見たらめっちゃ丸いけどさ、近くで見たら結構満足できたね、2周で。来れてよかった。硫黄島が見えてきました。すり鉢山が遠くからも確認できます。硫黄島は時計回りで1時間40分かけて一周します。4になったりならなかったりね。ここで硫黄島について説明します。
慰霊祭が終わり、後方の甲板が再度開放されました。喧嘩用のそうだね、花もらって喧嘩しましょう。献花式は硫黄島一周の終盤に行われました。北硫黄島が見えてきました。ここで北硫黄島について説明したいと思います。
父島に帰る途中、母島が見えました。明日は日帰りで母島に行きます。初上陸だ。小笠原丸で通る母島、珍しいんじゃない？そうでしょう。普段だって母島丸でいつも母島まで行ってるから、この航路通らないもん。船堀するんでそう、母島の一番南の方かな。いいね、やっぱ甲板は広々と使えるから。今のところ誰もいない。酔い止め飲んだっていうのもあるかもしれないけど、酔わなかったでしょ。あんま荒れてなかったもんね、海も。でもお昼の時はそれでもやっぱ酔い止め効くんだね。チャラさんから隣の海岸を使って上に行きます。チェックアウトは朝の9時でも大きい荷物とかは廊下とかこの共用の通路とかチャラさんの後ろに置いていいみたいな。ドゥルン。ルームツアー9ボールの2階1泊2万円2人で。でガスコンロもあってキッチン電子レンジト
トースター、炊飯器、ティファールもある、ドライヤーもある。まあね、さすがにウェルカムドリンクはない。それはないね。ベッド、エアコン、テレビと、そして Wi-Fi もあるから嬉しいよね。ナインボールさん、共用のシャワー室とかもあって、チェックアウト後も利用できるらしい。立派なシャワー室がある。嬉しいね。最終日海とかで遊んだ後気持ちよく行けるもんね。もうここら辺が共用のトイレ、洗濯機、乾燥機もある。すごいね、いろんなそうでいかさしとメンマ、島たけのこ、おつまみメンマ、絶対美味しい。最高にうまい。こんな柔らかいイカが初めて。メンマ、亀刺し、ダメだよ。食べたことないでしょ。刺身にするなんて信じられない。ドキドキする。いける？魚の味。魚の味する。美味しい。トヨは食べれるみたい。マグロに近いかも。マグロの近い食感。島、美味しそう。それ以外する。美味しい。